という対戦になるか。まずは藤野秀幸が先行、そして後ろから末永雅を今動き出した。まずは GR86 藤野、それに対して S15 大井マシンは末永雅を近いところにいる。さあ裏地を2位角度に振っている。ここだ、末永雅をついていけるか。そしてここからは速いぞ、この辺りは速い、藤野も行く、藤野悪くはないし。そして両者今スタートしていきます。末永雅を先行、後追い藤野秀幸、わ 近いところぐーっときた。さあ藤野が近いところに入っている、入っている。さあここは合わせてきた、藤野はちょっと離れたけれども、それでも最後までしっかりとついていった藤野秀幸。